これ年間200億円で結構なんですね。の猿とか鹿とか鹿による被害が発生します。で、まあ、今回は主に鹿対策のメインなんですけれども、まあ、狭山っていうところは猿とかですね。こんなのかな。こういうその地域の農業をやられている方とか地域の方々がこう地域資源について伝統文化をこう守りながらこういい景観とかいいその伝統的なその暮らしというかそういうものがこう生き残っていくためにこう外から何ができるかということをいろいろ考えていて、で学生と一緒に今年1年間この住みでまた去年からちょっとの活動をご紹介させていただきます。私たちは今から鹿を食べようとしていますが、あの動物や自然とともに何て言うんでしょう、調和をしようとしている集落がここにあると私は思っていて、でその中でこの命をいただくということをこの4回かけてあの考えていきたいなと思ってます。そういうのもちょっとでも払拭できればいいかな、こんなに美味しいお肉なんだよっていうのが分かってもらえたらいいかなと思います。毎日出てくる、私もそうやし、まあ、からの今の議会長の森田さんもそうやし、毎日出ていったら10頭からひどい時やったら10頭以上のこういろんな作業をしてもらったら、この笹山の特産物の黒枝豆のこう苦労も分かっていただけるかなと。実際今日収穫体験見とるんですけども、なかなか作業ははかどってない、なかなかでそこにするのも難しいんだよ。それでまあこうずっとこれを売れようとね、また次あと1年2年かあるんで、そういう体験をしながら、まあ、将来の将来対策をこうリストアップしてプアップしていったら、なんか支援していきたいなという気持ちの人もたくさんいらっしゃるんやなということを改めて感じたし、発想変わらぬ境にあたるんやけどね、両地域の農会長さんとしてこういう取り組みができたんで非常に良かったかなと思うけど、まあ、あんな楽しみ方があると思うのでそれを調整しながらやっていけたら思います。はい、あ実際やってみて大変やなとか、正直黒豆って高いなとか思ってたんですけど、いやいや、そんなこんだけ手間をかけて、こんだけ人の手がかかってるんだからそれは当然やなって思うし、でなんかそういう意味ではすごくこう部分ですけど、その成長に携われてよかったなって思います。だからその分なんかこの収穫っていうのは
すごく嬉しいというか、それでそれをまたこういただけるっていうのはありがたいなっていうふうに思って。